アメリカメジャーリーグ、エンゼルスの大谷翔平投手は、4回終了時に、この試合2度目となる、粘着性物質の使用チェックを受けました。ワンアウト後、ヒットと自らのワイルドピッチで、ツーアウト満塁のピンチを招きましたが、相手の8番バッターを、カウント2-2から 155.4km のストレートで、空振り三振に仕留めました。ピンチを切り抜けてマウンドを降りると、審判から、帽子とグローブのチェックを受けました。その際大谷選手は、笑顔で対応し、2回の時と同様に何事もなくベンチに戻っていきました。その2回は、ワンアウトからセンター前ヒットを打たれましたが、後続の打者を連続して三振に仕留めました。その後に審判団から、粘着物質のチェックを受けていました。MLB では、6月21日から試合中に、先発リリーフを問わず、すべての投手のチェックを開始しました。このようなことは、メジャーの歴史でも、初めてのことです。今回チェックされている粘着物質の中でも、特に問題視されているのが、スパイダータックと呼ばれる、強力な滑り止めです。もともとは、重量上げの選手など、力のある選手が、握力を強化するために使っていたものです。ロジン系の高分子化合物でできていると言われていますが、その粘着性は強力な接着剤に匹敵します。商品名を直訳すると、クモの粘り。粘り気のある糸で虫を捕らえるクモのように、この商品を手に塗ってボールを持つと、手のひらを下にして、バーの形にしても落ちません。このスパイダータックを使ってボールを投げると、日焼け止めオイルを混ぜた滑り止めよりも、スピン率が 25% アップすると言われています。ワシントン州立大学のスミス教授の実験によると、ボールの回転数が 10% 増えると、変化量が約 1.9cm 増えたそうです。先発ではない投手の場合、イニング開始前に粘着物質の有無がチェックされます。1イニングの間に何度もチェックされることもあるようです。また、複数イニングを投げた場合は、数回チェックされるそうです。それから不審な行動があった場合は、たとえイニング中であっても投手が打者と対戦した後にチェックされます。投手が打者と対戦中のチェックは行われません。チェックされるのはグローブ、帽子、ベルトなどです。疑いがある場合はユニフォームもチェックされます。違反者は退場及び10試合の出場停止にされてしまいます。6月の下旬から行われている、この粘着物質のチェックで、一番物議を醸したのが、ナショナルズの先発右腕、マックス・シャーザー投手に対するものでした。シャーザー投手は、フィリーズ戦に登板。その4回途中に、粘着性物質のチェックを受けた際、審判団に対してぶち切れたのです。MLB は、6月21日から、粘着物の取り締まりを開始しました。先発投手は、初回の登板ごと、投げ終わった後に、審判から、グローブと帽子のチェックを受けますが、シャーザー投手はこの日、4回の投球中に、3回目のチェックを受けました。シャーザー投手は、度重なるチェックにぶち切れたのです。フィリーズのジラルディ監督の要請により、この日、4回の投球中に、シャーザー投手は、3度目のチェックを受けました。シャーザー投手は、帽子とグローブを地面に投げ捨て、それから、ズボンのベルトを外し、チェックしたいなら、着ているものを全部脱ぐよ。何もありませんよ。と、審判団に激しく言いました。ベンチに戻ると、チェックを要請した、フィリーズのジラルディ監督を睨みつけ、それに激怒したジラルディ監督が、フィールドに出てきて、退場にもなりました。シャーザー投手がこの日、髪の毛から出る汗を何度も手につけていたため、ジェラルディ監督はチェックを要求したのです。審判団は、シャーザー投手の髪の毛には汗以外に何もないとコメントしました。シャーザー投手は、MLB がどう思っているのか聞いてきてほしいんだ。これはコミッショナーが決めたルールだ。彼がどうしたいのか聞いてくれと、試合後も、怒りをあらわにしていました。別の試合では、アスレチックスのリリーフ右腕である、
セルジオ・ロモ投手が審判団からチェックされた際、帽子、グローブ、ベルトを地面に投げ捨て、ズボンを腰まで下げていました。このシャーザー投手への対応に対して、ドジャースのエース左腕、クレイトン・カーショー投手は、シャーザーのようなレベルの投手に、こんな対応はありえない。チェックして、何も見つからなければ、相手の監督が処罰されるべきだ。と語り、シャーザー投手を擁護しました。この件は、野球関係者やファン、メディアの間でも話題になっていて、大手メディアである、ジ・アスレチックのグラント・ポールセン記者は、特にイニングの途中で、相手監督の要求に、審判が応じたことは、野球界の恥だ。ジェラルディ監督が、シャーザーをもう一度見るよう要請したのは、本当にふざけた行為だったと語っています。また、ワシントンポスト紙のドーティー記者も、なんてこった、彼らは狂っていると、審判の行動を批判しました。メジャーの投手に対して行われている粘着物質検査についての海外の反応です。MLB は試合時間の短縮に力を入れていたんじゃなかったのかよ。それが逆に中断されるようになってしまった。メジャーの滑るボールを使い続けることで投手の制球力は当然落ちてしまうし、ボールの数が増えればそれだけ試合の時間がかかってしまう。リリーフのワンポイント登板の禁止を検討したり、くだらない議論をしている暇があったら、ボールを変えてしまえばいいと思いますよ。ゲームを止めてまで調べたいんなら、間違いのないようにボールを変えればいいんだよ。チェックするのは、本当に無駄な時間だし、いらない遺恨を残してしまうようになるよ。このチェックは、常軌を逸していると思う。毎回、公衆の面前での身体検査。投手にとって、これほど屈辱的なことはないよ。まるで、泥棒の容疑者の体を検査するように。シャーザーが、ぶち切れるのもわかるよ。こんなことをしなくても、打者が出てくるたびにボールを変えて、試合中に、そのボールをチェックすればいい。もし、指に何かつけていたら、それが、ボールについているはずだからね。そうすれば、試合が遅れることもないし、観客の前で投手に恥をかかせることもない。コメントでもありましたが、対処法としては単純にボールを変えることで全て解決すると思うのですが、なんで変えられないのでしょうか。滑るボールだから滑らなくする。単純なことだと思うんですけどね。違反しているから検査をする。そうして不必要な指摘や抗議が起こり、時間がかかってしまう。場合によっては乱闘にまで発展するという負の連鎖が起きてしまっています。退場者も出ましたしね。利権があって滑るボールを変えられないのだと思いますが、この解決策はダルビッシュ投手も言ってましたが、ボールを変更することだと思います。今回は以上になります。最後までご覧いただきありがとうございました。